はい、本日はですね、ビルケンシュトックの、サンダルをご紹介していきたいなと思います。このサンダルがですね、もう日本で最も人気のあるサンダル、一番人気のあるサンダルなんですか、言うたら、このビルケンシュトックのチューリヒなんですよ。あんま言えてなかったけどね、チューリヒなんですよ。で、なんでなんかって、お前そんなこと勝手に言うなよと。お前が日本を代表したような顔を言うなよと、そんな顔の長いね、馬面みたいなやつに代表されたくないねんっていう方もいらっしゃるかもしれないんですけど、ちょっと待ってくださいと。先々週ぐらいですね、僕はサンダルで視聴者の方に、どのサンダルが一番おすすめですかというアンケートを取らせてもらったんですよ。で、その時に一番に輝いたのが、ビルケンシュトックが一番でしょと。他にもありますよ。ホカオネオネとか、あとはシャカとかね、あとテバーとかいろいろあって、夏の風物詩、めちゃくちゃ有名なブランドザーって並んだのにもかかわらず、このビルケンシュトックが1位やったんですよね。それは見てもらいましたよね、皆さん。あ、見た見た、と、懐かしいよね、そんな話してましたよね。あ、じゃあこれから夏のサンダルといえばビルケン買ったらいいのと思う方もいらっしゃるかもしれませんけど、ちょっとね、デメリットもあるのでちょっと待ってくださいよ。まあそんなことでね、とにかくビルケンが1位やったってことなんですよ。でもビルケンシュトックの中でもね、何個か形ってあるんですよ。チューリッヒ、ボストン、なんとか、京都、東京みたいな、なんかそんないっぱいあるんですよね。ほんなら何買ってったらええのってなるじゃないですか。ほんなら何かわからへん時は、とにかく店員さんに聞くべきでしょということで、とあるね、ビルケンシュトックのお店に行ったんですよ。もちろんオープンしてすぐですよ。人がおらん時にガーラガーラの状態で行って、すんませんと、ビルケンシュトックさんで一番人気のサンダルってどれでまんのっていう話したんですね。これでまんでということで、あ、じゃあそちらを履かしてくださいということで、まず足のサイズから計測してもらって、あなたにはこれがぴったりですよ、あ、ちょっと右足の方が大きいねなんて言ってね、あ、僕左利きですから、なんていうやり取りをしながらこちらを購入したんですけど、店員さんがね、一番これが人気やっていうぐらいやから、あ、ほんなら視聴者の方3500名がビルケンが一番いいって言った、そのビルケンの店員さんがこれが一番いいって言った、こんなチューリッヒでしょということで、こちらを購入したんですけど、まあおいおいね、違う形のサンダルもちょっと購入するかもしれないですけど、ひとまずこれをまずレビューしたいなと思いますので、本日の流れとしては、まずこれの、まあ、特徴をね、お話しさーっとさせてもらって、とは言いながらさっきも言ったけど、デメリット、やっぱここちょっとね、合わん人は合わんかもしれませんよ。僕も実際ね、何年か前にビルケン持ってたんですけど、合わなくてやめてるんですよ。捨てたんですけど、手放したんですよ。どっかセカンドソリューとか打ったけどね、まあそんな過去がありますので、そういう実体験を元に喋って、次におすすめの人、こういう方にはでもおすすめやと思いますよというのと、まあ最後サイズ感でお話ししていこうと思います。じゃあまずパッと見てもらいましょうか。はい、ではね、サンダル見てもらいたいなと思うんですけども、パッと見てもらったら分かるんでしょうね。これスウェード調のね、革のスウェード調になってて、よく革って言ったらつるっとしてる革あると思うんですけど、じゃなくてこうスウェードのタイプになってますね。でこの下側もね、ソールの部分もスウェードな感じになってますわ。で、まあ一応留め具があるので、自分のサイズに調節して高さっていうか高はね、変えれますね。横幅とかはもちろん変えれないですけど、高さは変えれるので、まあこの辺はね、ある程度サイズが、効くんじゃないかなと。サイズが効くっていうのは何かな、サイズの、調節が効くということですね。なってて、でサイズが僕28センチでした。28センチがジャストになったんで、こちらを購入させていただきました。で皆さん、サンダルというとね、やっぱこの隙間が空いてるタイプあるじゃないですか。これ名前なんていうのか忘れたけど、この隙間が空いてるタイプがサンダルっぽいイメージなんですけど、こういうなんですかね、近所のおばあさんとかが履いてるようなサンダルで、これそんなに人気あるんかなと思ったんですけど、確かに履いてみると履き心地もそんな悪くないし、なんか人気の原因がね、若干さっき外履きしたんですけど、分かったような気もしたんで、こちらを紹介していくんですが、これね、買った時に店員さんにね、止めてもらったんですよ。最初ってこれ止めてないんですよね。で店員さんに止めてもらったんですけど、僕こういうの止めるのめんどくさいからね、店員さんにもうその止めたやつくださいって言って、新しいの持ってこないんでいいから、この止めた状態のこれでそのままくださいって言って、そのままもらったんで、僕全くこれ触ってないんですけど、まあそんなちょっとめんどくさがりなね、エピソードも入れさせてもらいました、なんていうのが外観になっておりますね。まあ後々言うんですけどね、これ修理もね、対応してるみたいなんで、店舗に持っていくと修理ができるらしいんですが、まあその際もちょっと注意があるらしいので、それも最後にお伝えしたいなと思います。はいはい、では行きましょう。特徴ですね、特徴まず一つ目っていうのがですね、やっぱ頑丈なソール、ビルケンシュトックで何ですのというと、この上側のビラビラはね、よく変わってたり、いろんな形があるから名前覚えられへんけど、このソールっていうと、このがっしりした感じの、いかにも頑丈そうなね、ソールっていうのがこのビルケンならではの特徴だと思うんですよね。で僕が今回この購入した、これチューリヒやな、チューリヒっていうモデルはね、このソールの底側がちょっとクッションが入ってるらしいんですよ。でもね、このクッションが入ってるって言われても、他のやつとね比べたんですよ。クッション入ってないやつ比べたら、多少入ってるんかなぐらい、めっちゃクッション入ってますねと思え、あ、多少入ってるんかなぐらいな感じなんですけど、あんま正直わからんぐらいな感じになってて、よく最近ね、僕が紹介してるような、こういったリカバリーサンダルのほんま対極、真逆似てるようなサンダルですわ。こういうリカバリーサンダルとかって、めちゃくちゃ柔らかくてふわふわしてるような履き心地なんですけど、こっちに関してはどっちかってガシッともう決まった形があるんで、それにお前が合わせてこいよと、俺たちは合わせないぜっていうような、このスタイル、クラシックスタイルなんですよね。だから足をこう入れた瞬間に、あれ、なんかちょっと内側
当たるなとか、あちょっと外側当たるなと思いながらも、いやいや僕たちビル犬の方は1700年からあるんだぜと、もう300年以上も続いてる歴史があるのにもかかわらず、お前は何歳なんだと、あ僕32歳です、32歳程度だったらだいぶ後輩やろと、お前が合わせてこいよと言わんばかりのね固いソールになってるんですよ。まあ、それはあのビル犬ならではの特徴になってるんですけどもね、さっきも言ったみたいにソールの交換ができるらしくて、この下っ側のねやつあるじゃないですか、何か分からへん、あの下のソールがあるじゃないですか、でこれが減ってきたら交換してくださいと言われてて、店舗に持っていったらいいわけらしいんですけど、コルクの方まで行っちゃうと追加料金かかっちゃいますみたいな感じで言ってて、そんななんかオプションみたいなことやってんのと思ったんですけど、まあ、そういう感じでね修理を廃してどんどん入っていくと、だから結局この上さえ丈夫やったら下はなんぼでも変えていきますよと、これ上に価値あんのかと思ったんですけど、そんな感じの履き方をしてるらしいですみんな。でね、その次の特徴としてはやっぱりこの革のスウェードですよね。ビル犬ってね2つぐらいタイプがあって、このスウェードのタイプとあと合皮のタイプがあるんですね。でこの合皮のタイプは僕以前履いてたんですけど、これね靴ずれしたんですよ、めちゃくちゃ。だからそれは好みによるんですよ、見た目はね好みによるけども、めちゃくちゃ僕足靴ずれして、それでめちゃくちゃ嫌な記憶があったんですよ。うわビル犬ってめっちゃ足痛いやつやんとかっていう記憶があったけど、あそれは合皮のタイプのね履いちゃったから、合皮ちゃんやったからあかんかってんなと、こっちのねスウェードちゃんやったらね問題ないかなと思って、僕先ね試し履きバーって歩いたんですよ、散歩とかして、全く痛くならへん、あこれスウェード確かにええなぁ思ってね。どんな人が履いても生地自体がこう柔らかいじゃないですか、柔らかいからそんなに靴ずれするような生地じゃないんですよ。これもねチューリヒの特徴だと思います。ほんで次はやっぱりこれはカジュアルでね合うような感じじゃないですか。ちょっと大人の人がねコーデやるときにどんなパンツ履いてても合うんですよ。デニム履いてようが合うし、スラックス履いてようが合うし、ちょっとイージーパンツみたいなね、ゆったりしたパンツ履いてるときなんかもあったりするし、これ何も考えんでも私服に合わせたら合うやろうなと思うんですが、ただ僕の今みたいなこうちょっとスポーティーな格好をしてる時ってちょっとこれ足元浮いちゃうんですよね。これだとちょっとおばさんっぽさが出ちゃうので、これちょっとどうかなと思ったりするんですけど、やっぱこれねスポーティーな格好の時はスポーティーなサンダルの方がいいかなと思うんですけど、まあ、私服で履く時なんかはこれはめちゃくちゃいいんかなというところが特徴かなと思います。ただとは言いながらデメリット、何のものでもデメリットあるよねなんていつも言ったりしてるんですけど、まず一つ目何っていうと、クッション性ね。これクッション性ないですよ、ないですって言ったら語弊あるかもしれないけど、クッション入れてくれてるらしいんですけど、僕が普段履いてるような柔らかいホカオネオネさんであったりとかウーフォスとかの柔らかい感じのふわふわっていう感じからしたらもう全く違う。最初も言ったけどね、めちゃくちゃがっしりしてるし、足言うこと聞かへん、もうお前が対応してこいよってさっきも言いましたけど、そんな感じのね履き心地になってるんですよ。だからそれがまた足があるっていう方もいらっしゃると思うんで、ソールの好みはあるとしても、やっぱりクッション性が悪いというか、他のものが良すぎるので、他いいもの履いてる方からしたら、あれちょっとクッション性はどうなんかなっていうところで、1日歩いちゃうとちょっと疲れるかもしれないっていうのがデメリットですね。でそれ以外のデメリットとしては、やっぱりねこのスウェードの良さってさっき言ったじゃないですか、めちゃくちゃ柔らかくてこう靴ずれしませんよなんて言ったりしたんですけど、靴ずれせえへんけどもやね、汚れると大変なんやということで、このねトープっていう色かな、これが一番人気ある色やったらしいんですよ。だから一番人気あるブランドの一番人気ある商品の一番人気ある色を選ぶというめちゃくちゃミーハーな買い方してしまったんですけど、このトープに関してはやっぱ汚れ目立つでしょ。だからブラックとかやったらそんな汚れへんからいいと思うんですけど、やっぱ汚れが目立つとケアがめんどくさいんですよ、手入れがめんどくさい。なんか消しゴムみたいな感じの専用のやつでね消したりとかしなくて、レザーの良さってやっぱガシガシやってこう汚れていくのが味やったりするじゃないですかって考えた時に、やっぱスウェード特有のケアの難しさっていうか、まあ、そういうの慣れてはるよっていうね、俺慣れてるよいつもそんなんやってるんだよとか、そういう方やったらいいと思うんですけど、なかなかこうケアとかも、まあ、月に1回やるかな、いやもうそれ以上全くしませんねんっていう方なんかはですね、ちょっとこの色味は考えてもいいかなというところでね、まあなんでお前はそれ買ってんと思うかもしれないですけど、まあとにかく1番の欲しかったんで1番の買ったんですけど、この手入れとかはまあ微妙になってくるかなと。まあ僕はもう鼻からするつもりないんで、雨の日は履かへんけど、まあそれ以外は履いていて、まあ極力慣らしていこうとは思うんですけど、そんな特にケアしていこうなんては思ってません。ブラシでサッサッサッとやる程度かなというふうに、まあ僕個人的には思ってますね。で次におすすめの人とは言いながらも、やっぱおすすめの人何っていうと、まあどっちかって言ったらこうクラシックタイプでしょ。だからこういかにもなんていうんですかね、最先端のテクノロジーではないじゃないですか。もうクラシックな昔からある感じですよねっていう感じなんで、まあイメージとしては、まあ、サンダルっていう僕の概念よりもどっちかって言ったらこうブーツのサンダルバージョンみたいな感じで、ブーツもね最初ってこう馴染まないじゃないですか。で履いていったら履いていった分だけ馴染んでいくみたいな感じで、このサンダルも履いていけば履いていく分だけ馴染んでいくんやろうなとは思うんですが、最初から完成されてないんですよ。だから履いて馴染まして完成形に向かっていく。だから夫婦と一緒ですよね。夫婦も最初は赤の他人で知り合って、全然知らん生活習慣があって、お前この時間に歯磨きすんのとか、この時間になんかしてんのとか、わけわからんことしてるやんかっていうことがあったりすると思うんですけど、それ
それが10年、20年、30年を迎えるにあたってそれが普通になってきてね、ハイブリッドのいい生活になってくると思うんですけど、それと全く一緒。共に一緒に過ごせば過ごす分だけこっちを振り向いていってくれるんですね。どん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 こっちに振り向いてくれて、あ、履き心地ちょっと良くしてあげようかなんて言ってよくしてきてくれたりとか、ちょっとここをなじましてへこましてあげようかなんてね、ビルケンさんが言ってくれて向き合っていけるようなサンダルになってますので、まあ長く履いていきたいとか、そういう方なんかにね、いいんじゃないかなというふうに思います。で、最後はね、サイズ感に行きたいなと思うんですけど、サイズ感はね、最初も言ったみたいに基本的には普段履いてるサイズで僕いいと思うんですよ。僕もナイキ28、バンズ28で、これも28やから全然いいと思うんですよ。平置きで言ったら43かな、いいと思うんですけども、ただやっぱ横幅、縦は問題ないとしても横幅がね、結構もう固められてるんですよ。だからその調節とか効かないんですよね。もう決まった横幅にこっちが合わせに行かせていただくスタイルになってるので、まあ別名鬼嫁サンダルと言いますか、まあそんな感じでね、こう自分から合わせさせてもらうんで、横幅だけはねちょっと合わせた方がいいかなと。で、甲もね、さっき言ったみたいにこのベルトがあるので、多少ね、あの広くしたり狭くしたりぐらいはできるんですよ。で、一番の問題は何て言うの、横幅。横幅がちょっと、まあこれは合わん人には合わへんし、合う人に合う。まあ僕はね、横幅特に太いわけじゃないんですよ。どっちかというと細くて長い感じなんですよね。細く長い感じなんですけど、それでもアジャストやなって感じなんで、横幅が結構広い方なんかはちょっと合わせづらいかもしれないです。まあもともとね、海外のブランドなんで、ドイツやったかな。その辺がね、サイズ感かなと思います。まあ個人的にはね、これはね、まあ履き心地を求めるようなサンダルではないと思うんですよ。ほんまにファッション性とかね、ほんまにブーツに近いような感覚で、あの履いていくようなサンダルかななんて思ったりしてるので、愛着が出ればね、ほんまにとことんもう星 4.0 ぐらいまで愛せるやろうし、愛着が出る前にやめちゃうと、ほんまに星 2.0 ぐらいになっちゃうと思うんで、ほんまに人それぞれやと思うんですけど、まあひとまずね、まあ僕はこちらチューリッヒを紹介させてもらいましたという動画になってます。ではですね、本日は、ビルケンストックのチューリッヒを紹介してみたという動画になってます。また別動画でお会いしましょう。ありがとうございました。